っちゃうのね。横一つ。はい。よかったら食べます？いえ、大丈夫です。帰ったんじゃなかったのか。非番なのに付き合わせて悪かったな。あとは俺一人でやるから。食ってくか？いや、でかいお屋敷でステーキが待ってんだろ。じゃあな。ないんだ。ないって何が？金がない。